皆さんどうもこんにちは。任天堂ゲーム雑談専門のガマラセチャンネルです。それではミートピアの続きやっていきましょう。さて今回でミートピアの実況は一応パート3になりますが、皆さんパート1とパート2たくさんの再生してくださりありがとうございました。パート2の方はパート1より再生されないんじゃないかなと思ってたんですけど、まさかのパート1より再生回数多くて自分でも驚いています。まあ嬉しいです、嬉しいんですけど、正直に言っていいですか？続けるつもりはなかったです。正直に言うとですね、現時点で最後までやるつもりはないんですけど、けど私の予想以上に再生されててマジでどうしようという気持ちになっているんですよ。だってパート数が多めの実況ってフットワークが重いじゃないですか。だから今回のパート3で一旦最終回にしようって考えてたんですけど、いやマジでどうしよう。あと私任天堂ゲーム雑談専門って名乗っているじゃないですか。このままだと詐欺になるじゃん。どうすんのこれ。まあ今後の話は置いといて、すみませんね話が長くなっちゃって、とりあえずミートピアの続きやってこう。前回はですね、ゼノブレード2の光が仲間になりました。で、あの後少し進めて2人目の仲間ができたんですね。それでね、その2人目の仲間なんだけど、多分みんなびっくりすると思いますよ。画面変えますよ。せーの。はい、2人目の仲間、阪急9300です。電車です。わかりやすく言っても電車です。いやー、電車がさ仲間になるなんて誰も予想してなかったでしょ。これどうやって作ってんの？コラ画像かと思ったんだけど、コラじゃないんだよね。このミートピアのキャラメイクさ、モンハンよりものすごく自由すぎない？あと今回の動画のタイトルとサムネ、猫ピーチのアミーボはミートピアに使えるの？っていう感じなんだけど、タイトルとサムネこっちにした方がいい気がしてきた。で、この人の職業はアイドルにしました。すでにアイドルは一人私がいたのですが、他の職業だと顔のどっか特に頭が隠れてしまうのでアイドルにしました。まあだけど今思えば魔法使いか僧侶にした方が良かったかもしれませんね。さて、すみません。めちゃくちゃね、お話に時間を使っちゃったかもしれませんね。続きをね、やっていきたいと思います。で、正規ルートっていうか、まあ、右に行くのが正しいルートっていうか正規ルートであるんですけど、その前に、こっちの上の方に行っていいですか？上の方に。まあ上の方にね、そのマリオの格好をしてる人、まあ編集でちょっと誰かっていうのはちょっと秘密にはしてるんですけど、ここアミーボが使えるところであるんですよね。じゃあちょっと、アミーボの関連のところであるんですけど、入っていこうかなと思います。はい。というわけで、ニンテンドーマリアは、ニンテンドーファン、ネズコちゃん。はい。皆さんね、ご存知の通り、鬼滅の刃から、ネズコでございます。鬼滅の刃。わかるよね、みんな。こんにちは。私、ネズコちゃん。ねえ、あなた、ニンテンドーのこと好き？いや、もうめちゃくちゃ好きだよ。俺、ニンテンドーのこと。なんだったらさ、もう、ほとんどさ、ニンテンドーゲームっていうか、てかね、俺、チャンネル名、ニンテンドーゲーム雑談専門だからね、好きじゃなかったら、なんだろう、もう、ニンテンドーゲーム雑談専門って名乗らない方がいいと思うよ。あ、でもちょっと何それって、ちょっと気になるな、何それって。なんか、ニンテンドーの詳しい説明とかしたりするから、ちょっといいえっとも選びてえな。あー、ちょっと全ルート試してみたいけど、とりあえず何それに選んでいい？ちょっと。知らないの？まあ、世の中にはニンテンドー知らないっていう人もいるかもしれないからね。あーでも、名前は、視聴者の皆さんの中にはさ、名前は聞いたことあったとしてもさ、よく知らないっていう人もいるんじゃないのかい？私は任天堂の大ファンなの。うん。とりあえず大ファンならさ、任天堂のことについて詳しく教えてくれない？任天堂は昔はさ、花札とかトランプだとか作ってたとかさ、まあみんなさ、任天堂っていつさ、できたか知ってる？ 1889 年だぞ、任天堂ってできたの。まあゲーム会社っていうイメージがあるんだけど、ゲームソフト事業に手を出す前からずっと前にあるからね。大日本帝国憲法が公布された年か、公布された時、年だっけ、それにできたからね。それでね、はい、なんでしょうか。任天堂が発売しているフィギュア、はい。アミーボって言うんだけど、ああ、はいはい、そうなんですけど。見たいな、見たいな。いや、任天堂自体の説明はしねえのかよ。もう、お前大ファンなんだからさ、もう任天堂って何かちょっと説明してあげてもいいじゃん。マジか。ねえ、あなたアミーボ持ってる？ああ、ありますよ。っていうか、ちょうどね、このためにアミーボね、3つ買ってきたのよ。マリオのやつと、猫ピーチと、あと猫マリオのやつね、3
3個買ってきたんだよね。人生初めてのアビーボ購入、これに使ったんだよ。持ってますよ。すごい素敵。お願い、見せて見せて。じゃあとりあえずタッチしていくか。でね、まあその 3DS 版にもさ、アミーボっていう、まあその 3DS 版にもこの要素はあったんだよね。まあで、一応使えるアミーボをさ、このゲームで使えるアミーボを事前に確認はしてみたんだけどさ、まあその任天堂 IP だっけ、その任天堂 IP のキャラクターのそのアミーボしか使えないらしいんだよね。だからそのまあつまり、まあとは言ってもその 3DS のアミーボの時点では、そのじゃあ今回その動画のタイトル通り、まあ動画のタイトル通りになってるかどうかわかんないけど、この間買ったこの猫ミーチじゃなかった、猫ピーチのアミーボが読み取れるかどうか試してみようかな。あのね、猫ピーチのアミーボってね、つい最近発売された方、確かさ、なんだっけな、スーパーマリオ 3D ワールドプラスフューリーワールドと同時に発売したやつだよね。確か同時に発売してたやつなんだけど、で、その 3DS のミートピア、 3DS のミートピアが発売された時はさ、猫ピーチのアミーボはなかったんだよね。猫ピーチのアミーボ、任天堂そのネットで確認したところ、 3DS のその対応アミーボは任天堂 IP キャラクターだったら対応してた感じではあったんだけど、どうかな、その 3DS 版のミートピアを、ミートピアが発売した後に発売したそのアミーボには使えるかどうかちょっと試してみ。まあスイッチ版なんだけどね、このゲーム、このミートピアは。ちょっと認証してみるよ。もうさっさと認証しろってみんな言ってるよね。もう押すよ、行くよ、せーの、はい。え、対応する？ありがとう。え、反応した。え、対応する。なんて素敵なアミーボなの。お礼に、え、何あげんの。あー、なるほどな。猫ピーチのアミーボね、俺今読み取ったんだけど、ピーチとして扱いはされるみたいだね。でも猫ピーチのアミーボが認識されてよかったってなるんだけど、あー、なるほど。でもっていうことは、多分猫マリオの場合となると、その猫マリオだと多分マリオの服がもらえるって感じであるんかな。例えばさ、その同じ任天堂 IP とかだったらさ、ダークサムスのアミーボとか反応する？ダークサムスのアミーボとか。まあもしよかったらね、なんかそのコメント欄にね、その試した方がいらっしゃったら、あのコメント欄にお書きくださいと。他のアミーボのまた見せてね。で、とりあえずピーチの服をもらったんだけど、どうしたらいいんだ？ピーチの服、あー、着替えるか。え、主に誰に着せればいいんだろうね。主に誰は、ちょっと一旦着てみ、俺が。いや、気持ち悪い。しかもなんかちょっと、なんだ、そのサングラスをかけてさ、なんだろう、ちょっとさ、チャラくなってるじゃん。ピーチーベがチャラくなってるって。これヒカリちゃんめちゃくちゃ似合うんじゃない？ヒカリちゃんが、絶対ヒカリちゃんめちゃくちゃ似合うって。いや、めっちゃ似合ってて、くさ。いや、めっちゃ似合うんだけど。あ、でも守備力が下がるんか。守備力がやっぱさわられやすいんだから、守備力が弱いんだな。さらわれやすいから、いつもさらわれ広いんだもんね。え、ちょっとさっきの俺の場合はどうなの。あー、守備力が下がるな。いらんかったかな。で、こっちはめちゃくちゃ守備力下がるやん。めちゃくちゃ守備力下がるやん。あー、ピーチの服の守備力ってさ、めちゃくちゃ弱いんだね。まあそりゃさらわれ広いんだからな、守備力高くてもあれって感じではあるんですけどね。よし、じゃあメインストーリー進めていくか。じゃあ早速この中に入っていきましょう。ん？お前は？この声は大魔王スクナだ。ああ、確かそれ、そのなんだっけ、両面スクナって確か声的に諏訪部純一さんだっけ。一応諏訪部純一さんの声はバトスピのあのアニメで聞きまくっているので、なんだっけな、まさか生きていたとはな。こんな感じの声だったよね。確かバトスピのアニメ見まくってるから、あの諏訪部純一さんってこんな感じの声かなって思っていたような、思うような。大魔王スクナ、お前をやっつける。クククククク。ふはははは。笑わせてくれるわ。いいぞ。相手をしてやろう。
いや、こんなんじゃ絶対勝てないって。あわわわわ、待ちなさい。これは今の光は誰だ。はい、というわけで大賢者のミー設定をね、やっていきたいと思います。大賢者のミー設定、大賢者も配役するミーをね、決めていきたいと思います。まあこれも従来と同じく、インターネットからでアクセスキー入力してもらっていきたいと思います。それではカット。ふん、はい、というわけで、決めました。はい、こちらです。まあ見たことがあるっていうか、多分みんなほとんどの方が見たことがあると思ったんですけど、いや、ものすごく迷いましたね。というわけでですね、大賢者の役はこちらに決めました。見ればわかると思いますが、あなたが噂の大魔王ですか。私が来たからにはもうスキリアさせば。いや、ちょっと待って、このカウス顔すごっ。いや、顔がやばいことになってる。はい、というわけでなんかちょっと海外名になっちゃってるんですけど、大賢者プロフォーク、まあ見ればわかると思うんですけど、オーキド博士です。ポケットモンスターのオーキド博士です。ふん、邪魔が入ったか。今日は見逃してやる。さらばだ。ふはははは。いや、なんかちょっと耳切り離されてるんだけど、こう横から見ると、ははじめまして。私、わしの名は大木戸博士じゃ。旅する魔法使いです。ポケモンの研究はどうした。簿記はガマダセちゃんで。そうだったそうだった、俺一人称簿記にしたんだった。ふん、なるほど。大魔王を倒そうと。うん、でも勝てそうになかったと。あなたからは不思議な力を感じます。今は無理でもいずれは旅を続けて力を磨くことです。頑張ってください。うん、また会えるかもしれませんね。それでは。どう、似てる俺の大木戸の真似。ちょっと動画ではどんな感じになってるかわかんないけど、最小の国の兵士に配役するミを選んでください。急だな。あー、なるほど、4人か4人か。じゃあまたこれはたくさんのやつからちょっと選んでいこうかな。たくさんのやつから。しかしさ、デフォルトの名前さ、ザックバラン左手右手ってめっちゃ適当すぎない？デフォルトの名前。なんかちょっといろんな方向にマップが分かれてるみたいなんだけどさ、どっち行けばいいの？マジで。これ何？このエリア。このエリアちょっと気になるんだけどな。じゃあまあとりあえず時間もちょうどいい感じだとは思うんで、まあ今回はね、ここら辺で、終了しようかなと思います。もしですね、こちらの動画を面白いと感じてくれたら、高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。あとはですね、このチャンネルを拡散したり、このチャンネルの他の動画を見たりとかね、そこら辺もね、よろしくお願いいたします。Twitter フォローもよろしくお願いいたします。ということで、ご視聴ありがとうございました。おつがま。